90周年を迎えた巨人軍が台湾で繰り広げた親善試合で、秋広雄陣内野手が見事な猛打賞と3つの打点で MVP に輝いた。台北ドームでの熱戦において、秋広の活躍はただの勝利以上のものとなり、彼の心の中に秘められた台湾への深い愛情が明らかになった。試合は2日、台北ドームで行われ、秋広は9番、1塁で先発出場。2回には先制の左前的自打を放ち、6回にも右前的自打。特に3-0とリードする7回、西3塁の場面で、秋広は左投手の旅彦青から中前へ的自打を打ち、3つ目の打点をマーク。猛打賞と3打点の活躍は、巨人軍にとっても、そして秋広個人にとっても忘れられない瞬間となった。お立ち台では、台北ドームに詰めかけたファンに向けて秋広がコメントを求められた。その瞬間、秋広は、我が愛台湾、台湾、愛してる、と叫び、会場は大歓声に包まれた。彼は台湾のファンに向けて感謝の気持ちを伝えながら、その瞳には誇りと愛情が輝いていた。質問が続く中、秋広は台湾に対する深い愛情を繰り返し表現。我が愛台湾、と連呼する姿は、ファンの心をつかみ、巨人軍の新たなアイコンとしての地位を確立した。お立ち台の雰囲気は一気に盛り上がり、秋広の熱い愛情表現に会場は魅了された。秋広はヒーローインタビューで、台湾に対する感情を問われると、我が愛台湾、と答え続けた。彼が台湾に対して抱く愛情は単なる言葉以上のものであり、試合中のプレーとともに、その思いがより深く伝わった。彼は試合中においても、プレーを通じて台湾のファンに感謝の気持ちを表現。一塁ベースに立ち、ヒーローインタビューの場で何度も、我が愛台湾、と叫ぶことで、彼が抱く深い結びつきが垣間見えた瞬間であった。秋広が台湾の印象や食べたいものについて質問されると、彼は再び、我が愛台湾、と連呼。これによって、彼の心の中にある台湾への愛情が言葉になる瞬間であり、台湾のファンはその誠実な態度に感動したことだろう。最後は、台北ドームに詰めかけたファンと共に大合唱。我が愛台湾の声がスタジアム全体に響き渡り、感動の瞬間となった。これにより、秋広と台湾のファンとの絆は一層深まり、彼が台湾での親善試合で築いた特別なつながりが示された。巨人の秋広雄陣が台湾での親善試合での猛打賞と3打点の活躍が、単なる試合の勝利以上のものとなった。彼のヒーローインタビューでの、我が愛台湾の連呼は、試合だけでなく、彼が台湾に抱く深い愛情が垣間見える感動的な瞬間となった。秋広雄陣はただの選手以上に、台湾のファンの心に響く存在となり、巨人軍の新たなアイコンとして輝き続けている。